今回も国東にやってきました。春も近づいてきました。風は弱く、いい焚き火ができました。今宵もいい酒が飲めそうです。ありがとうございます。
今日もまたいい一日が始まりそうな予感がします。いつも見ていただきありがとうございます。